スバル？そうよ、スバル、私よ。あっ、私ずっと信じてた。スバルってたまに私の髪の毛触りたがるでしょ？言い訳なんて大丈夫だって、スバルは戻ってきてくれたもん。スバルは絶対来てくれるって。頑張ってちゃんと私が役目を果たそうとすれば助けに来てくれるって、ずっとずっとそうだったもんね。寂しかった。何のこと？だからお返し、すごく怖かったの。寂しかったよ、スバル。だって私を置いていっちゃうんだもん。スバルは本当は私に愛想を尽かしちゃったんじゃないかって、もう嫌になっちゃったのかもって。だから怖くてここに来て、なのにやっぱりダメで。だからスバルが来てくれて本当に本当に嬉しかった。あなたがいてくれたら私他の何にもいらないから。今までごめんね。スバルも私をそう思ってくれると嬉しいな。ずっと一緒にいてスバル大好き。スバル、やっぱりスバル。もうどこ行ってたの？心配しちゃったじゃない。もしかして疲れてる？スバル眠たいの？スバル、スバル、スバル、私の膝枕好きでしょ？そうなんだ。じゃあね、じゃあね。ちょっと複雑なの。スバルの無理は私のためだけにしてほしい。無理しないでね。だってスバルっていつも誰かのために無茶して。なのに誰かのことを見ないふりするスバルなんて嫌で。ごめんね、私わがままだよね。